秀吉様の偉業を汚す愚者どもがこの約束の地で醜く切り刻んでやる。集いし者らの全て小物よ、あざけり一つも湧きもせぬ。大谷殿、武田との一時休戦の儀、まことにまことでござろうか。この戦にて武士が存分に働けばの話よ。私は共に戦う両手が故に貴様らなど敵ではない。まずは小手調べよな。我も一つ博打とシャレ込む。春はこやつよ。この戦、我らに義はあるのか。この大勝負任されました。どう、いい筋の読みだね、ギョンさん。ちょ、これやっぱシャレになんねっすの。ノブナガさん、すいません、待って、すいません。空手か、増強とは思えぬあの動き。ご油断召されるな。あれ、俺の出番もう終わり。なぜ。そうよな、次なるは死の霧なぞ見舞おうてやる。大谷殿、それは使わぬと申されたはず。これも我に注ぐ不幸よ。力が抜けます。国の元を破壊せねば軍は壊滅ですぞ。さて真田、我との契り守ってもらおう。大谷殿、承知、捕まった。早分け目か、このほころび我が作ろうてやろう。秀吉様の強兵がいともことごとく役場になれば致し方もなし。魔王が野望ここに着いたり。わめくなわっぱ耳障りし。親方様、申し訳ございませぬ。我が本当に求めたのは、滅びといえばまずは主、いっそありがたがるべきであろう。だがそうとも思えぬのはなぜだ。知れたくものよ。貴様が物であるがゆえぞ。三成様、我が軍の被害は甚大。もはや立て直せませぬ。己、秀吉様の尊き軍を。よくも兵は下がる。奴は私が冥府へと送りつける。剣族が席、ここに果たせ。あなた、映し鏡となり。業務おのれ、よくも業務。これよりの暴虐、私が許可しない。旗が陣一つ、されど陣一つ。あなたの瀬名は変わりません。たとえ天魔を宿そうともね。もがけばいい。どの道、結末は変わらない。ひるむな、今日の戦もみんな一緒だ。あと数箇所ほど陣を築いておくべきでしたな。もはやどうにもならぬ。見ろ、豊
豊臣が高級に映画する。貴様、私に詫びろ。秀吉様の兵に詫びろ。秀吉様に死んで詫びろ。完結の泉のもとか、この身に憎悪が吹き上がる。中に背を向かないよさ、甘んじて受けるものか。遡れ、もう一度木漏れ日のようなあの日々に。存然世界のいずれにも世を制しうるものはなし。